どうも、動画です。ヤバ系で買った、炭火コーヒーのレビューをしようと思いながらも、3日で全部飲んでしまいました。ということで今日はこのバーゴの、ヘキサゴンウッドストーブでこの入り上手を使って、焙煎をするところを撮影してみようと思います。チタンなのですごく軽いです。で、一般的にはこれよくこんな感じで、アルコールバーナーの、風よけだったり五徳の役割をとして、よく使われているんですけど、ウッドストーブって書いてあるので前々から小枝を燃やしてこれで小枝を燃やしてみたいなと思ってたので、小枝で、焙煎をしてみたいと思います。で、焙煎うまくいかないときはいつもの、カセットコンロで焙煎をしたいと思います。豆は、トセパンの豆を使いたいと思います。ウィンドファームで買ってます。
炭火コーヒー東ティモールブレンドをですね買って飲みました。宗司さんの木炭で、焙煎したそうで、炭火だと美味しいはコーヒーも同じでした。耶馬渓には炭焼き木炭作りをされているかっこいい方がたくさんいます。その木炭でちょっと火がすごい、せっかくなので木炭じゃないけど焙煎します。耶馬渓には、炭焼きをされているかっこいい方がたくさんいます。その、木炭で有機栽培の火がすごい有機栽培の豆を焙煎するとより香り豊かなコーヒーになりました。コーヒーチェリーの甘酸っぱさを楽しめる少し浅めの焙煎ですって。あそこに炭があるので落ち着いた火でやってもいいかなと思うんですけど、今日は火が結構勢いよく上がってるのでこれを使いたいと思います。こんなに燃えるとはちょっと予想外でした。結構燃えるもんなんですね。
れぐらいでちょっと疲れたので終わりにしようかと思います。2、3日後に飲んでみたいと思います。ではでは。どうもどうも、2日前に、焙煎したコーヒー豆を粉にしていきます。すごいいい匂いがします。お湯を沸かして、これコーヒーを飲んでみたいと思います。それではお湯が沸いたので、抽出していきます。飲んで美味しいっていうコメントを言うのがもう分かりきってるとは思うんですけど、なんかあれですね、食レポートが難しいですよね。なんかこう気の利いたことを言わんといけないのかなと思いながらも、
やっぱり美味しいしか言えなくて。さあ、美味しい以外に何か言う言葉があるでしょうか。じゃあ飲んでみたいと思います。いただきます。美味しいです。ではでは。それでは、笑うと負けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。